来歴、グラード財団総帥の木戸光政の非嫡出子として生まれる。孤児として育ち、自身も暗黒セイント戦まで自身の出生の事実を知らなかった。幼少時は唯一の肉親である姉の聖火と共に、孤児院、星の子学園で暮らしていたが、セイント養成のためにグラード財団に引き渡される際に聖火と生き別れとなり、クロスを日本へ持ち帰れば、姉に引き合わせると財団に約束され、セイントへの道を選ぶ。7歳にして、セイントの総本山であるギリシアの聖域に送られ、シルバーセイント、和紙星座のマリンの下で、6年間にわたって過酷な修行を積む。同じく、天馬星座のセイント候補生のカシオスを倒した末、聖域より天馬星座のクロスを授けられ、アテナのセイントとなった。聖域から日本へ戻ったばかりの頃は、消息を絶った姉を探すことを第一目的として戦い続けていた。また、暗黒セイント、シルバーセイントとの連戦後、幼い頃からのグラード財団の関係者の確執から不信感により、沙織ら木戸家との関わりを断とうとしたこともあったが、木戸沙織の真の姿、アテナの化身と聖域での異変を知ったことを機に、次第にアテナのセイントとして目覚めてゆく。本編終了後の展開、本編終了後の未来の姿が、劇場版作品、セイント聖夜展開編、女装オーバーチュア。漫画セイント聖夜ネックスト民神明王神は、アニメ聖闘士、聖夜オメガにて、いずれも異なる展開で描かれている。セイント聖夜展開編、女装オーバーチュア。セイント聖夜展開編、女装オーバーチュアでは、コスモも生命力も、ほぼゼロに等しい、抜け殻同然の姿となり果てていたが、オリンポス、十二神のアルテミスと、天闘士の台頭、そして、沙織の危機に際して、再起、しかし、ハーデスの呪いにより、セイントとしての力を発揮できない上、クロスに触れたり、聖域に近づいたりするだけで、全身に苦痛を感じる状態となっていた。沙織の黄金の杖で、呪縛から解き放たれ、アポロンとの戦いで、新たなクロスをまとって立ち向かうも、彼の手によって、記憶を消されてしまい、セイントとしての戦いとは、無縁の一人の人間としての生活を送る、セイント聖夜オメガ。セイント聖夜オメガでは、いて座のゴールドセイントとして登場。本作では、希少な存在となる光の属性を持つ、最強のセイントとして、敵味方問わず、一目も二目も置かれる。性格は、理性的で、大人の男としての態度を貫き、完全復帰後は、アテナ軍最高指揮官の重責を担う、反骨の悪童だった過去とは、決別しているかに見せているが、常に最前線に身を置くなど、進んで先陣を切る性格は変わっていない。同作の主人公である、甲賀の幼少の危機を救うが、その際に敵マルスを負傷させた者の自身は、闇に飲まれていった。死、竜、春らと同様に魔性に体を蝕まれており、聖域でアリアを奪取した甲賀たちを救った後、マルスによって完全に囚われる。マルスからは、万一、甲賀が闇のコスモに囚われた場合の保険として、闇の神アプスの力が及ばぬ場所に封印されていた。12級編の終盤において、砕け散ったアリアの杖が、聖夜を閉じ込めた牢獄を打ち砕いたことで、復活。魔性に蝕まれた体で、アプスの化身と化した甲賀と戦い正気を取り戻させた後、アプスの闇に飛び込む甲賀にいて座のゴールドクロスを託した。その後、甲賀が救出した沙織と共に火星から脱出する。神聖クロス編では完全復活し、現世に転生した女神パラスを沙織の命で殺害せんとするが、その純真な姿にためらい断念。聖夜の迷いがパラサイトたちとの戦いを招く結果となる。パラス軍との本格的な戦争が始まり、本拠地への攻撃の際にはシルバーセイントなどを連れ、前線指揮官的な役割を担う。オメガ覚醒編では、ゴールドクロス最古参として、沙織の警護を担う、ハービンジャー、不動、危機、インテグラのリーダー役を務め、彼らの戦いを指揮、また、実力ナンバーワンでありながら、増票たちの梅雨払い役を進んで勝って出ている。最終盤、因縁となったタイタンとの戦いでは、秘めていた本音を暴露し、最高のセイントとしてではなく、沙織への愛のために戦うと告白する。結果的に、聖夜の言葉が、愛の女神パラスと、アテナが和解する契機となる。スバルが、サターンとして覚醒すると、コスモを奪い尽くされた沙織をハービンジャーに委ね、
沙織の血で覚醒した射手座のクロスをまとい、甲柄オメガの戦士を率いて、サターン城に乗り込む。身を削りながら、隠し持った神殺しの短剣で、サターンを倒そうとするも寸出のところで防がれ、甲柄に工事を託して、戦線を離脱。沙織の命令で、孤軍奮闘する、甲賀のため、残されたコスモを託す。戦いの後、沙織と共に旅立つ、甲賀を見送った。人物像、明るく無邪気で屈託のない性格、聖域で修行した事情もあって、アイオリアの良き弟分、コミックス版では腹違いの兄弟という血縁関係がある中で、伝説のブロンズセイントの5人の中では、兄弟の一番下の年齢一期、支流、氷河、春、聖夜の順である春とは同年齢だが、誕生日の関係で、聖夜の方が年少、自分と実の姉聖火を捨てた実の父親、木戸光政を心の底から憎んでいる。アニメ版では設定が若干異なることもあり、少年らしい爽やかさと熱血さとを併せ持つ性格となっている。いずれにも共通するのは、心根の優しさ、幼少期は生意気な性格で、高慢な沙織や、それに従うジャブの態度に、ことごとくぶつかり合った因縁を持つ、いじめられっ子だった春をかばう。一期には、この時期から一目置いている。シスコンで、惰弱な性格は徹底した。スパルタ指導を行う聖域での師匠、マリンに徹底的に鍛え直された。銀河戦争編での再会時に、実力面での成長ぶりを、仲間たちから一番驚かれたのは、聖夜であった。主人公として、先頭に立って、真っ先に敵陣に突っ込んでいく。失明に近い重傷を負ったり、仮死状態に陥ったりと、多くの負傷に見舞われているが、何度倒れても、必ず立ち上がる不屈の闘志。加えてどんな強敵や苦境にもひるまずに立ち向かう真の勇気の持ち主である。その熱い心は、数々の強敵を前に、奇跡的勝利をもたらし、そして彼に出会う人間の多くに影響を与えている。一方では、誠実な支流や、クールな氷河と異なり、戦いの最中でも、コミカルな表情を見せたりと、意外な一面もある。考えるより先に動くなど、思慮に欠け無鉄砲なところが目立つ。自身の育った星の子学園は、セイントとなった後でも、安らぎの場所である。共に学園で育ち、現在でも学園で働いている美穂とは、幼馴染同士で、姉が消息を絶った以降は、唯一の身内とも呼べる存在。アニメでは、学園の悪ガキ3人組である、アキラ、達也、誠からは、憧れの的となっている。また、アニメ初期では、美穂の世話により、ヨットハーバーにあるヨットハウスに住んでいた。ヨットハウスでの私生活は、かなりだらしなく、台所の流しで洗髪したり、沙織が家を訪ねてくるまでは、部屋の中が散乱している上、掃除もしていなかった。師匠のマリンとは、互いに実は生き別れた自分の姉、弟では、と勘ぐり合う関係。女心がまるで分かっておらず、幼少期から聖夜を慕う、美穂も面倒見の良い幼馴染としか思っていない。原作版では、聖夜が自ら招いた過失により、シャイナが聖夜への愛憎に苦悩している。沙織に対しては、ことに原作版初期は、過去に受けた仕打ちの数々と、光政との血縁関係があるとの誤解もあって、憎悪の対象だった。沙織がアテナと判明したことで、忠誠心に代わり、自分のために身を削る聖夜に、沙織が特別な感情を抱いたこともあり、最終的に相思相愛の関係に落ち着いたようになっている。口述のように、アニメ版の続編である、セイント聖夜オメガでは、最終版で、聖夜自身の口から、沙織が最愛の女性であると語られた。戦いにおいては、瞬発力と敏捷性を誇り、そのスピードは、ブロンズ1とされる。いかなる強敵や、苦境にもひるむことなく立ち向かう、真の勇気と不屈の闘志の持ち主である。セイント聖夜オメガにおいては、時を経て大きく成長し、口調や態度にも落ち着きが見られ、後輩たちを導き先頭に立つ姿勢も見られ、後輩への示しのため、自主的に人前で木戸沙織を沙織さんと呼ぶことは控え、対外的には女神アテナとそのセイントとしての関係を表面的には維持している。他作品、セイント聖夜ネクストディメンシン冥王神話、セイント聖夜ネクストディメンシン冥王神話では、生命力もコスモも感じられない死人同然の姿となって登場するハーデスとの最終戦で女神を守ろうとして受けた剣が目に見えないインビジブルソードとして胸に刺さったままとなり、あと3日で心臓に達するという
剣を亡き者とするために立ち上がった女神とセイントたちを新たな戦いへと駆り立てるが、一方で聖域に残された聖夜には、天界より天闘士トーマが刺客として送り込まれる。セイント聖夜レジェンド・オブ・サンクチュアリ。セイント聖夜レジェンド・オブ・サンクチュアリでは、16歳、175センチメートル、陽気かつ単純な性格で、時折オーバーアクションをする面もある。孤児であったが、彼のコスモの素質を見出した、木戸光政に引き取られ、竜たちと共に、セイントの修行地へ送り出される。子供時代、窮地に陥った沙織を救出したことがあり、その時負った傷を彼女のコスモで治癒してもらった。アテナを守るため戦い、生きるという確固たる強い信念を持つ。幾度地を舐めても這い上がる様は竜をして立ち上がるたびに強くなると言わしめる。沙織を狙う敵型のブロンズセイントを蹴散らし、彼女と出会い、木戸邸では来襲したアイオリアとの戦闘で歯が立たなかったが、アテナを守り聖域へ向かう決意をさらに固める。沙織を報じ到達した12級では、金牛宮でアルデバランの角を折り、獅子宮でアイオリアを押し込む活躍を見せたが、ジンバ宮ではミーロとの激戦でマスクを破損させるも敗れる。沙織のコスモを受け、瀕死の状態から回復した後、最終決戦に突入する。前世、冥王ハーデス。エリシオン編にて、ハーデスが神話の時代のアテナとの戦いにおいて、聖夜とウリ二つの天馬星座ペガサスのセイントによって肉体に傷をつけられたと独白しており、現代で自分に傷を負わせた聖夜に転生して、再び世の肉体に傷をつけに来たのかと憤っていた。なお、ヒュプノスが同じく神話の時代にアテナの血を受けたブロンズクロスがゴッドクロスに変化するのを一度だけ目撃したと語っている。セイント聖夜ネクストディメンシン冥王神はペナサスの天馬という243年前の前聖戦時代のペナサスのブロンズセイントとして登場。セイント聖夜ネクストディメンシン冥王神話の主人公。聖夜の前世にあたる人物で、性格も姿形も、聖夜とウリ二つ、技も同じくペガサス流聖剣、天外孤独の身で、幼い頃は、ペナサスと名乗り屋党をしていたが、雪山で遭難しかけた際に、アローンとシルバーセイント、ハイザの水鏡に助けられ、改心。以後、アローンとは友人となり、水教に弟子入りして、セイントになった。水教の教えであるたとえどんなに馬鹿らしくても、自分が正しいと信じたことは、辛くても苦しくても貫き通せという言葉を実践している。アローンがハーデスとして覚醒し、人生の死でもある水鏡が冥闘死に寝返ったことに衝撃を受けるが、二人を救うことを決意して、セイントとして立ち上がった。冥王軍による聖域侵攻の最中、未来から来た春とともに、ゴールドセイントを説得しつつ、12級を駆け上がる。セイント聖夜ザ・ロスト・キャンバス冥王神は、ペナサスの天馬という過去の時代、セイント聖夜セロースト・カンバズ冥王神話の時代のペガサスのブロンズセイントとして登場。セイント聖夜ザ・ロスト・キャンバス冥王神話の主人公、聖夜の前世にあたる人物で、技は聖夜と同じペガサス流聖剣、ペガサス水星剣に加えて、ペガサス水星剣奇跡、ビッグバン、名前はセイント聖夜ネクストディメンシン冥王神話と、異なりカタカナで表記される。アローンはサーシャや他の孤児たちと共に町の外れの孤児院で暮らす。同子に素質を見込まれ、聖域に行きセイントとなるが、親友がハーデスであることを知り苦悩する。クロス。ペナサスのクロス、ギリシア、聖域での修行。カシオスら候補生との戦いに打ち勝って、ペナサスのセイントの称号として、教皇から与えられたクロス。聖域内の争奪戦であったために、競争率も20倍聖夜とカシオスで各々9人を倒したとされている。アニメ版では1000倍となっていると高く、聖夜がコスモの神髄に目覚めたのは間際の話となった。翼を持つ白馬ペナサスのイメージ通りの白く輝くクロスである。初期デザインは機動性を重視するため非常に軽装であり、ヘッドギア、ショルダー、アーム、ベルト、ウエスト、2位のクロスとしての最低装備はあるものの、チェストに関しては心臓部分の胸当てのみに留められていた。ムーによる修復やアテナの血による進化で最も多くの変貌を遂げていった。初期ブロンズクロスムーによる1回目の修復、胸アーマーが肩と一体化した逆三角形に
以降標準デザイン、ヘッドギアの形が他と違うのが特徴ムーによる2回目の修復暗黒ペガサスとの戦いの後に噴出したヘッドギアはペガサスの頭と翼をあしらった初期の形に変更。それ以外はベルトのバックルのみ変更のマイナーチェンジ。新生ブロンズクロス最終ブロンズクロスゴッドクロス原作では進化するごとに覆われる範囲がすね、もも、全身と増していったが、ペガサスの頭と翼をあしらったヘッドギアは1回目の修復時を除き標準のデザインとなった。アニメの初代クロスは頭部がヘルメット、腰部はスカート状のオリジナルデザインであったが、アスガルド編からは新生ブロンズクロスとなり、原作でのポセイドン編以降のデザイン準拠となった。ペガサスの名の通り、もともと背中に翼を持つデザインで、装着時には収納されていたのだが、冥界の奥底、嘆きの壁を越えて、エリシオンに向かう際に、アテナの血により、その機能が発揮され展開した、ゴッドクロスになった際にも、翼を持つ、映画セイントセイヤ展開編、女装オーバーチュアーでのアポロンとの対決に際して、ペガサスのクロスは、これまでのクロスとも、ゴッドクロスとも異なる姿に進化したが、このクロスの詳細は謎である。最終クロスと表記する資料もある。いて座のゴールドクロス。ペガサスのブロンズセイントだった頃は、アイオリアかイオーポセイドンとの戦いや、劇場版において、いて座のゴールドクロスを身につける機会があり、自らの危機を何度も救ってきた。しかし、タナトスとの戦いにおいては、全く抵抗する暇もなく、一撃で粉々にされている。セイントセイヤオメガにおいては、正式にゴールドクロスに昇格し、いて座のゴールドクロスを継承している。クロス石の力を得たことで、クロスの形状が大幅に変化しており、首下に純白のスカーフを巻いている。必殺技、ペガサス流星剣。聖夜を代表する必殺技、ペガサスの13の星の軌跡を描く構えから、毎秒100発以上の音速の拳を繰り出す。聖夜のコスモが高まるほど剣、速も増していき、極限まで高まると、高速すら超えることもある。最も使用頻度の高い技であり、強敵相手の初戦では、しばしば破られる。だがほとんどの場合、対戦中に、聖夜のコスモの高まりにより、威力を増してダメージを与えるようになる。全く通用しなかったのは、猟犬星座のアステリオンのみである。師匠のマリンから伝授された技であり、マリン自身も流星剣の名で使用している。似た技で一瞬のうちに数十発から数百発のキックを流星のように繰り出す技もあり、戦争での劇、冥界でのバレンタインとの戦いで使用した毎秒100発以上の音速の拳を繰り出すことは聖夜固有の技と思われがちだが、一般的なブロンズセイントの打撃速度はマッハ1、相手との距離を3、4メートルと仮定した場合、1秒間に100発の拳を放つことができるであるため、似た攻撃であれば、セイントであれば、誰にでも可能である。ペガサス水星剣、聖夜の最大の剣、ペガサス流星剣の強化版ともいえ、分散して撃っていた流星剣を一点に集中して攻撃力を高めた技。シルバーセイント、リザドのミスティとの対戦時に、ミスティの防御壁を破るべく編み出した一点に対する威力は、流星剣の100倍近くにもなる。新ペガサス流星剣、ゲームセイント聖夜ブレイブソルジャーズにおいて、ゴッドクロスをまとった聖夜が使用するオリジナルの技、ペガサス流星剣で相手を吹っ飛ばし、さらにペガサス水星剣で追い打ちをかける。ペガサスローリングクラッシュ、上記のミスティとの対戦時に、決め技として初披露。相手を背後から羽交い締めにして、高速で回転しながら、空中に飛び上がった後、同じく高速回転しながら落下して、相手を頭から地面に叩きつける大技、アトミックサンダーボルト。本来はゴールドクロス、いて座のアイオロスのアニメオリジナルの必殺技で、来光とともに右ストレートから繰り出す高速剣、セイント聖夜オメガでは、聖夜がアイオロスから受け継いで使用し、パライストラに迫る4級パラサイトの大軍を蹴散らし、一時撤退に追い込んだ。コズミックスターアロー、セイント聖夜オメガで使用。いて座のクロスの弓矢を構え、コスモを込めた矢を放つ。パラサイト四天王随一の実力者である、タイタンの最強最大の技、ギガンティックプラネットエンドを打ち破った。技名は自身の名前星、スターやアローを冠している。チャンネル登録、高評価お願いします。